皆さんこんにちは。当チャンネルを管理しているガエデズンと申します。さて今回は持っている中古機材についてお話ししたいと思います。私は映像業界とは全く無関係の会社で勤めています。よって機材を買うとしても趣味の範囲であり、そんなに予算をかけることはできません。ここ一番では新品を買うということが稀にはありますけども、基本的には中古機材を中心にして集めるようにしています。これが2021年頃から細々と買い集めた機材たちです。ビデオカメラが4台とデジカメとは言いながらも動画寄りのソニーの ZV-1、あとは三脚と音声機材、その他になります。これだけあっても新品で買ったのはソニーの NX100 と三脚が2本ぐらいで、残りはほとんど中古機材です。個人の場合はいわゆるオークション等の個人取引は避けて、機材に対する知識のある専門店の中古品を選ぶようにしました。では何を基準に専門店で買っていったか、具体的にお話ししていきたいと思います。こちらはシステム5さんで買った BMW EX3 です。その説は大変お世話になりました。商品説明で書かれてあった内容のうち、ポイントとなったのは以下の通りです。これはほとんどの中古カメラに書かれてあると思います。多少のホコリの混入はやむを得ないかなと考えています。難しいのが逆光の場合に映り込みがあるかどうかというところですが、あらかじめ商品説明文で説明がなされている場合があります。そのような説明文はよく読み込んで、必要あれば質問してみましょう。SDI 端子、ここですね。SDI 端子ですが、気になる方は気になるかもしれませんけども、SDI の、映像受信機器を持っていないので、今回は無視しました。こちらが アイピースカップになります。開いて位置でロックできないということでですね、多分普通の製品はここで手を離してもロックされるんですけども、このようにロックされませんというところだと思いますが、普段はもう、しまって、ビューファインダー状態で使う、または全開にして、このようにして、使うということで何も問題はありませんでした。これはある種の賭けだったところは認めます。買って早速ハンドルのネジを増し締めして解決しました。アワーメーターは車でいう走行距離みたいなもので、どれだけカメラが使われたかという目安になると思います。これは何時間でアウトという指標はありませんけども、多いものは使い込まれてますよということが予想されます。個人的にはマイクグリルのくたびれ具合は丁寧にカメラを扱ってきたかどうかの参考にしています。再生ボタンやメニューボタンの印字のかすれ具合、こちらもどんだけたくさん押したかということの参考になりますので、目安にしてみた方がいいと思います。もちろんボタン操作がスムーズか、すなわち押しても効かないボタンがあったらどれか、特に設定メニューの画面とかも致命傷ですね、そういうボタンがないようにという確認、これとですね、記録メディアの抜き差しおよび記録メディアがちゃんと動くことというところの記載を
入念にチェックをいたします。さすがの専門店さんでも測定器で基準信号を出してそれを測ってというほどの厳密な検品はさすがにしているかな、していないかな、してないかもしれないなと思いますけども、専門店の方がですね、ざっと録画してざっと再生して音声や映像上に問題があれば必ず、商品説明欄に説明があるはずです。そういうところは見逃さないようにします。あんまり大きい声では言いませんけども、個人のオークションとかがですね、電源が持ってないとか、記録メディアが持ってないとか、そういうふうなことでですね、動作確認していませんというのをよく見かけますけども、専門店であればもうそういう機材とか持っていますので、最低限の動作確認はしてくれているのではないかなというふうには思っています。さて、BMW EX さんはなんと5万円ぐらいで買うことができました。もう驚きの価格で憧れの名機を手に入れたのは本当に良かったと思います。こちらのキヤノン XF305 は、去年の11月にトラストさんで購入いたしました。その施設は大変お世話になりました。特に目立った点はありませんけども、一つだけ気になる記載があったので、それを紹介してみたいと思います。これはカメラの設定情報を記録・保持するための内蔵バッテリーが劣化していることを表しています。要するに外部バッテリーの交換をしたときに細かく設定したカメラの設定情報が消えてしまうということを示しています。こちらについては事前に確認した取扱説明書で設定情報を別の SD カードに保存できることを確認しました。これを使うと仮に設定情報が消えたとしても SD カードから戻せば問題ないと考えて、些細な不具合というふうに見なしています。実際に試してみると素早くバッテリーを交換した程度であれば設定内容が消えてなくなるということはありませんでしたので、今のところ大事には至ってはおりません。このように不具合を納得の上で買うという判断をするのも全然ありというふうに思っています。何よりアワーメーターが20時間から30時間程度、車でいうとほぼ新品状態で手に入れることができたというのがとても嬉しい点です。マイクグリルも傷一つないので、もしかしたらどこかでずっと保存されていたのではないかなと想像していますが、詳細は不明です。今回 XF305 については同じく破格の7万円くらいで手に入れることができ、本当に良かったと感じています。音声ものは小物が多いので買いやすいかとは思います。中古では XM1 を2本とか MKH600 とか、他にも録音機材では、DR60D とか、Zoom の F6 などを買いました。これとかですね。買ったところはフジヤエビックさん、マップカメラさん、ビデオキンキさん、他にはタスカムのオンラインショップのアウトレットとか、様々なところで買っています。音声ものを買うときはそうですね。端子に腐食がないとか、つまみやケーブルにガリがないとか、またはウィンドウジャマーとかの付属品が、ついているのかついていないのかという点を注意して買うようにしています。もちろん専門店の中古であればそのような初歩的な項目はチェック済みと思いますので、
特記すべき事項がなければ、まず大丈夫だとは思います。ただし、マイクをステレオで使う場合、この場合は XM1 になりますけども、音量や音質などに個体差がある場合があります。もし気になる方であれば、メーカーでステレオマッチ調整済みと謳われているマイクをできれば新品で買った方が安心かもしれません。事例としては少なくて恐縮ですが、中古で機材を買う時のポイントを実際買った現物を元にしてお話をさせていただきました。専門店さんも定期的に商品の入れ替えを行っております。その専門店さんの独自の言い回しや表現、査定時の着眼点というものがあると思います。できれば普段から専門店さんのサイトをチェックして、普段の相場感、値段ですね、相場感や難ありの時の言い回しをチェックして、欲しい機材がお買い得に、陳列されているようであればさっと買うことができるよう、常に、チェックをされることをお勧めいたします。個人的にひいきして見ているのは、システム5さん、ビデオ近畿さん、富士屋カメラさん、あとトラストさんなんかも、毎日のようにサイトを見ています。これらのお店は実店舗もお持ちのようです。また、有限会社ビビットさん、こちらもですね、代表の方が非常にユニークでマニアックな方なので、もし機会がありましたら何か買うことができればいいなというふうに思っております。中古品を買うときに特に注意したい点が1点だけあります。それはメーカー修理受付終了品は安くなる傾向にあるということです。安く買うことができるというのは大きなメリットではありますけども、逆に故障時には修理受付してくれないというデメリットも大きく働きます。もう少し掘り下げると、発売当時はとても手が届かなかったメーカーのフラッグシップ機、こういうやつですね。EX3 とか XF305 とかですけども、フラッグシップ機を手にするチャンスでもあると考えることができます。最新かつ高性能な機材を使う、真っ先に買って使うというスタイルもいいかもしれません。しかし個人的には昔のフラッグシップ機を所有する喜び、使う楽しみを満たすのもすごく良いのではないかと思います。所有する喜びと使う楽しみってちょっと日本語じゃないと、この微妙なニュアンス難しいかもしれないですね。外国語圏の方、すいません。はい、それでは、この動画を見て面白かったなと思う方は高評価を、まだの方はチャンネル登録をぜひよろしくお願いいたします。